ドローンネットプレゼンツ小池徹平のスカイファイト。この番組はドローンネットの提供でお送りします。こんばんは、小池徹平です。福岡みなみです。続いてドローンビーナスの水瀬さあやです。今週も始まりました、ドローンネットプレゼンツ小池徹平のスカイファイト。はい、始まりましたけど、はい、さやちゃんすごい久しぶりじゃないですか、うん、はい、2月9日以来らしいよ、みなみちゃん。もうバッサリ髪の毛 ね、雰囲気がガラッと変わったけど、なんか理由がある、ね、あった。いや、なんとなく切りたいなと思って切りました、うん、いやいや、結構なんかね、女性がこう髪切るって、うん、何かのなんか天気みたいなとか決意みたいなイメージがあるんだけど、うん、そういうのは別に、うん、なんか友達が切ってるのが好きって、うん、親友の子が言ってくれて、で切ってお揃いになりました。そうなんや。可愛い理由。こういう短いのってあんまりやったことない？はい、長かったもんね。長かった長かった前、結構常に長かったと思います。全然違うやっぱり。はい。なんか可愛らしいなってね、さらにね。ということで、はい、この収録日なんですけど、はい、5月1日なんですけど今、はい、みなみちゃん誕生日ですね。おめでとうございます。ありがとうございます。ハッピーバースデー。ありがとうございます。さあ、どうですか、とうとう27歳です。大人なったわけですけど、ちょっと発言と行動に気をつけようって思います。いやいや。そうなんや、はい、うん、で本もね無事に発売して、ね、はい、なんかノリに乗ってるみたいな感じになってるけど、いやー、どうなんか今バタバタしてる感じするよ、なんか、うん、結構なんか整体とかで気絶してます、うん、本当に疲れ切って疲れ切ってるやろ、はい、まあ、でも充実してるし、そうね、うん、楽しいですね、すごい。そっか、まさにだから要はゴールデンウィーク中やけどさ、はい、もう全然休んでる暇ないって感じでしょ。でも今日はその自分の会社の社員の子たちがお誕生日会してくれるらしいので。あ、めちゃくちゃいいよ。はい、でもなんか節々でそのなんて言うんだろう、サプライズがバレてます。なんとなく。でもそれでもやっぱ嬉しいもん。嬉しいですね、なんかぎこちない感じですごい頑張ってやってくれてるからこそバレちゃってるんですけど、そうね、かわいいなと思いながら。そうね、はい、さあよ、ゴールデンウィークなんか予定とかあったりするの？中学校の友達と会うくらいです。あ、でもいいよ。何遊ぶ、うんうん、何して遊ぶの？普通に夜ご飯食べて話してって感じです。へー、いいね。シンプルやけどめっちゃええな、うん、確かに落ち着いてなんかストレス発散できる。どんな話すんの？確かに友達とかって、だって彼氏いないんだもんね。いや、分からんね、この期間できたかもしれない。でもさっき、まだできてないだから。そっか、友達もみんなできたことなくて、だからそういう話はあんまりないかなって。そっか、なんかできたらいいなみたいな話とかすんのかな、うん、はい。かわいい。なんか可愛らしいけどな、うん、さあ、ということでコーナーいきますか。はい、うん、はい、じゃあ新コーナーお願いします。ーー、うん、サーヤチョイス最新トレンド情報局。ドローンビーナス最年少の私、水瀬さあやがティーンの間で流行っているグルメやファッションのことなどを紹介するコーナーです。なるほど、うん、全然疎いですから僕は。いや、気になる。あ、さすがにやっぱ水瀬ちゃんも気になる、はい、いや、私もちょっと10代の流行りって分かんないですね。さすがに分かれへん。さすがになんか TikTok ライブとかで10代のことも結構突撃コラボとかするんですけど、うんうんうん、もうなんか何言ってるか分かんない。あ、そうなんや。本当にあんなにアンテナめっちゃ張ってるみなみちゃんの。でも気になります。はい、じゃあ早速さやに教えてもらおうか、うん、はい。19歳の私の周りで流行っていること、うん、まずはこちらです。ショートケーキ館、夜パフェ専門店パティスリーお菓子学が販売する断面が綺麗に見える透明のプラスチックの缶のスイーツです。360度萌え断、自動販売機で購入することができます。ふわふわのシフォンケーキを詰め込んだふわ缶やティラミス缶なども販売されています。現時点では札幌、旭川、東京、大阪に自動販売機が設置されています。またお取り寄せすることもできます。それは何、ケーキ缶みたいなってこと？
瓶の中にケーキが詰まってて、はい、自動販売機売ってるってこと？はい、なんかプラスチックのものに、うん、透明の缶にこう断面でめっちゃ綺麗に見えるインスタ映えしそうなティラミスとかフルーツとかが入っているケーキが自動販売機で売られてるみたいな。ショートケーキ缶、はい、ショートケーキ缶っていう、なんか可愛いけどどうやって食べるの？いや確かに、うん、缶スプーンですくって食べるのかな。え、知らんやろ食べたことない。知ってた？え、ちなみにさ、これショートケーキ缶は知ってたん？私も初めて知りました。あ、そうなんや、これが流行ってんねや。これでもなんかさ、普通僕らの考えやったら、うん、ショートケーキ缶食べるんって普通のショートケーキとか、うん、ケーキ普通にカフェで食べた方が美味しいんちゃうって思うかもしれへんけど、確かにこういうちょっと面白とか、うん、なんかこうね、おもちゃとかさ、なんかちょっとこの幼心くすぐるようなさ、うん、感じが受けんのかね、若い子には。そうなんですかね。なんか新大久保とかにありそうですけどね、写真見る感じだと、なんか多分インスタ映えめっちゃしそうな感じなので、うん、こう流行りそうな、本当に今も流行ってるらしいんですけど、うん、結構ちゃんと流行りに来そうな感じです。これさあやはどうですか、このカンカン初めて今回知ったっていうあれですけど、はい、ちょっと食べてみたいなとか思う？食べてみたいです。え、やっぱりこうやってなんか開けるときに、うん、あの缶みたいな感じで、なんていうの、クリップじゃないけど、あ、分かる、なんかこう、なんか、なんかキャーって開ける感じでしょ、うん、で開けるのかな、それともなんか瓶だからこう回して開けるのかな、どうやって開けるの、ね、聞いてる人気になりますよね、どういう感じなんだろう、ね、誰も知らんからこれ以上出えへんね、みんな食べてみたいですけど ね、気になった人はぜひこれチェックして、うん、ショートケーキ食べてみてくださいということでございますよ、はい、知らないんだもんだって、うん、流行るかもしれないからね本当に流行ってんのかな、まあ、確かに初めて聞いたから僕らはね、うん、流行ってるかもしれないから、置いてかれてるかもですね、私たちが。そうよ、俺たちが置いてかれてる可能性がありますから続いて、じゃあまだあるんだよね。あ、はい、うん、続いて顔タイプ診断です。目や口などのパーツの大きさ、位置、形や顔の形状などの顔の特徴によって似合うファッションやメイクのテイストや色をいくつかのタイプに分けるもの。タイプはクールカジュアルタイプ、フレッシュタイプ、キュートタイプ、アクティブキュートタイプ、ソフトエレガントタイプ、エレガントタイプ、フェミニンタイプ、クールタイプなど、サイトで簡単に診断することもできますが、店舗などで診断するしてもらうケースもあります。お、これやったことある私。え、マジで？はい、フェミニンタイプでした、私の顔は。自分の顔をその診断してもらう。そう、顔をなんかこうグラフ、線グラフみたいなので、なんかこうなんて言うんですか、フェミニンの人はこうとか、うん、アクティブキュートの人はこうみたいな、なんか規定があるんですよ。ほうほうほう。で、私の場合はなんか鼻が高くて、はい、目が大きくて、うん、顔のなんか輪郭が曲線みたいな、はいはい、だからあなたはフェミニンですねみたいに言われて、はい、全くわかんないてかフェミニンだから何みたいな感じじゃないですか、うん、その後は何や、とりあえず診断されて終わりみたいな。あ、でもそういう人はこういう服似合うとか、フェミニンの人は首があんまり見えない方がいいですよとか、なんかそういうのも教えてくれますね。あとちょっとアドバイスしてくれる。そう、似てる芸能人とか。ああ、なるほどなるほど。で、私白石麻衣さんと一緒って言われて、シャーって思う。ああ、よかった。シャーって思いました。やったぜ。はい。なんかでも結構これ高いんですよ、やるのに。5万円とかかかります。ちょっと、え、これはアプリではないんだ。なんかそのちゃんとした鑑定士みたいな人にやってもらったらちょっと金額もかかりますね。なるほど。え、これさやちゃんは知ってた？あ、これはなんか確かに流行ってる気がして、なんか最近店舗でこうコスメの店舗とかで診断ができて、うん、プラスで合うコスメとかを紹介してくれたりしてきて、うんうん、自分の合うものを変えたりできるらしいです。パーソナルカラーとね、はい、あの顔タイプ診断っていうのがあって、はいはいはい、それが結構メイクの基準になるみたいなんで、
流行ってますよね。でも結構いい値段するって言ってたけど。そうなんですよ。若い子でもできるもんなの。そうなんだろう。私パーソナルカラーとその顔タイプ診断で5万円ぐらいだったけど。めっちゃいい値段するやん。うん。それ やんの19歳とかその。でももうちょっとなんかなんて言ったらいいんだろう、安いっていうかお手頃価格の診断してくれるところもあるんですけど。あ、なるほど。そうなんか高級なところとかでやる。高級なとこ行ってんねや。なんか知り合いがそのプロやってて高級なところでした、その人は。高級な方行ったんや、みなみちゃんは。もっと安くてもできるとこもある。あるよね。はい、あると思います、ね、だからこれ気になった人はさすがちょっと5万高いなと思う人も絶対たくさんいるからちょっと僕はまさにそうだけど、安いところ、安いところもあるんやったらそれで遊びでちょっとやるのも面白いかもしれないよ、ということですね。はい、ありがとう。 まだあるありますか。以上ですか。以上です。ありがとうございます。はい、以上サーヤチョイス最新トレンド情報局でした。はい、ドローンネットプレゼンツ小池徹平のスカイファイト、最後までお付き合いください。ドローンネットプレゼンツ小池徹平のスカイファイト、 AM1008FM933 ABC ラジオがお送りしているドローンネットプレゼンツ小池徹平のスカイファイト、続いてはこちらのコーナーです。ほうれん草のコーナー。このコーナーはリスナーの皆さんが私たちに報告、連絡、相談したいことを自由に送ってもらい、それを紹介していきます。はい、定番のコーナーなんで、はい、これは行ってみましょうか。早速やっていきましょう、うん、ラジオネームあかりんさん、てっちゃん、みなみちゃん、ドローンビーナスさん、こんばんは。こんばんは。この4月から大学生になり、ずっとやりたかったことを始めました、うん、それはアパレルのバイトです。接客はまだ緊張しますが、めちゃくちゃ楽しいですよ、うん、皆さんはアルバイト経験ってありますか、ということです。なるほど、アパレルのバイトを始めた。やったことある？ある？アパレルとかバイトは？バイト？ないです。バイトはコンビニで働いてました。そうなんだ。どこのどこ どこの気になる。セブンで。そうなんだ。ほんま？そのあの制服着てたの？あ、緑の。緑着てた？不思議なんか。ね、それいつ頃やってたの？高校1、2、3年生ぐらいの時に。3年間めちゃくちゃやってるやん。すごい。1、2、3年生ぐらいいて。じゃあもう店長ぐらいまで行けるんで。3年もやってるやん、セブンイレブンで。すごいね。みなみちゃんはバイト？私めっちゃいっぱいバイトしたことあります。あ、そうなん。でも全部なんかなんやかんやでクビになってます。それクビになった理由一つぐらい教えてもらってもいい？なんかアパレルやったことあるんですよ。アパレルあんねや。アパレルのルミネみたいなところで働いてたんですけど、うん、なんか時給が1000円ぐらいだったのかな、うん、でなんか1000円かと思って、なんかあーだるいなみたいな。でなんか自分が一番下っ端だから、うん、ゴミ捨て毎回渡してたんですよ。あ、そうなんや。なんか南さんゴミお願いしますって、ゴミかいみたいな。それでなんかどんどんテンション下がっていっちゃって、なんかちょっと暗かったんですけど、うん、なんか接客なんだからもっとなんかその笑顔でやりなさいとか怒られたり、あとお客さんになんかこれ似合うと思いますかとか聞かれて、いやそれは似合わないと思いますみたいな、正直だから言っちゃうんですよ。それでクビになりました。はい、なあ、お前売る気やるんかみたいな。いやなんかでも本当に似合ってないやつをなんか売りつけるより、これちょっと似合わないからこっちの方がいいんじゃないですか、うん、みたいな、ね、そうとか言っちゃってダメでしたね。そうなんよ、はい、でもなんか素直でなんかいいなって思う人もおるかもしれへんけどね、うん、なんかわかんないけど、ファンみたいな人がなんか女の子の服屋さんなのに、うん、男の人が差し入れとか持ってくるようになって、それでなんか店長にケって思われてたんだと思う。そうなんや、はい、なんかちょっと特殊やね、そこがやっぱり。なんかやっぱどこにいてもちょっと変なやつ感が出ちゃうんですよ。それはありました。とんでもないね。そんな面白いことやってたのないんですか。僕は昔もでも仕事始めたのが早いから、うんうん、ほとんどないけど、なんか近所家のその、うんうん、昔マンションの、はい、に住んでてんけど、そこのなんかこう何、結構やっぱり広い敷地のマンションやから、はい、そこの一帯にこう水をあげるバイトを夏休みにやったぐらいで、
あとなんかちゃんと接客とかやったことなくて、なんかそれバイトっていうのかな、なんか一応なんかバイト募集みたいな感じでやってて、やったのが初めて聞いためっちゃ楽やったで、楽そう。そうだってちゃんとやったか確認されへんし確かに。でも一応ちゃんとやんねんね、水バーってやってやんねんけど、ほんまだから接客とかちょっとやってみたかったもん、うん、楽しいですけどね、喋るのとか上手なるかもしれへんし、うん、いや私もベローチェとかでも働いてましたもん。本当ですか。そうなん、はい、レジとか入ってコーヒーと か, なんかそんなやってました。あとはなんか料亭、料亭で時給1000円のバイトで1ヶ月でチップ30万円もらったんですよ。マジでやばくないですか。やばいな、なんかめっちゃそう、なんかその時から働かんでええやん、なんかもう投げ銭みたいな感じだったんですよ。ああもうなんなん、楽しかったです。なんでそんなもらえんの。なんか政治家の人とかが来るからなんか近寄ってお酒とかついだらなんかチップで1万円とかくれました。はい、えいって、とんでもない時間楽しかったです。楽しいなそれ、はい、次行きましょう。次行きます。ラジオネーム、大阪府ラジオネームこじこじさん。こじさん、最近驚いたことがありました。付き合って1年ちょっとになる彼女に実はまだ話していなかったことがあると言われました。何か悪いこと言われたらどうしようと思っていたら、プロの格闘家を目指しているそうです。格闘技をやっていたことも知らなかったので本当に驚きました。これから彼女のことを全力で応援しようと思います。お、彼女が格闘家を目指している方やったよね。はい、でもなんか全力で応援しようと思いますって言ってるから、すごいなんかいい関係性じゃない。なんで隠してたんだろう。確かやっぱちょっと女性らしく見られたかったみたいなとか、うん、などっちかっていうとやっぱね男性のなんか確かに競技のイメージ、競技のイメージあるもんな、強いですもんね、うん、なんなんやろな。いやでも絶対喧嘩しないでしょうね、もう負けるぜ。そうやな、喧嘩はしたくないよな絶対したくないですよね締められそうやもん。え、格闘家周りにいますか。格闘どんな質問なん。なんか自分の周りいないですか。どうせおんねやろ。いや私いないです、いないです。何、自分の話、格闘家いますよって話したいから振ったわ。え、違う、なんか周りにいないかなって思って格闘家の人な、うん、いやさあやさすがにいない、いないんじゃないやったこともやったこともないです。そうだよね。そっか、いやまあさすがにいるよ、僕は格闘技の、お知り合いの方とかいるけど、昔僕も空手やってた。あ、そうなんです、うん、女性側はいないですか。女性側はいないね。あ、どういう感じなんだろうな、なんかなんで隠してたのかが気になりますけどね。うん、なんか言いづらかったんじゃないの、うん、それか言うタイミングがなかった、タイミング逃しちゃったのかな、でもなんかもしこれでねオリンピック選手とかになったらすごいな、またメールしてほしいです ね、うまいことやってほしいね、うん、仲良く応援してます。はい、もう一個行こうか。はい、ラジオネームリクパープルさん、皆さんこんばんは。こんばんは。最近ちょっとした悩みがあります、うん、バイト先で私の噂が回っています。私が同じバイト先の先輩 M さんのことを好きだという噂です。でも私は M さんに対して何の感情もありません、はい、この前みんなの前でちゃんと否定したんですが、またまたみたいな反応されてしまいましたどうすればいいと思いますか。迷惑だなこれ、すごい。これはなんなんやろな、なんでそう思われたんかな。いや、思わせぶりしちゃったんじゃないですか。でもまたまたってことは何、みんな周りは応援してるってことなの。多分そうじゃないですか。どういう状況なんやろ、なんで好きって思われちゃったんだ。確かに、でも否定してんねやろ、はっきり。うん、そのなんか絶対違うみたいな感じじゃなくて、またまたって言われるような否定の仕方なのかもですね。確かに、うん、どうなん、ほんまに何もないんかな気持ちは。これ嘘なのかな、本当は好きみたいな実はねどうなんでしょう、どうなんだろう。でもなんかそれ M さんがそれを知ってるかどうかじゃないですか。なんかちょっと M さんが知ってしまったら、あ、うん、この子僕に気があるんだとかってなって。確かに、でも好きな人ばらされたら結構嫌じゃないですか。でも好きな人がいないんだもん好きな人いたことはあるの。ないかもしれないです一回も。ただね、多分
もしバラされたら結構嫌じゃないですか。まあ嫌だけど、隠せる自信ある好きな人いたら。絶対無理、バレちゃう。バレません。バレちゃうでしょ、うん、なんか私は逆に本当に好きで、しかも噂を流されて、うん、ってことがあって、大学の時本当に好きな先輩で、多分もう溢れてたんですよ、好きが、うん、オーラで、うん、それでみんなに、なんか南ちゃん絶対何々さんのこと好きだよねみたいな、いや好きだけど言わないでよみたいなそれは言わないでよって思ってました。言ってるようなもんやったから。でも自分はそのなんか好きだけどなんかするわけじゃないんですよ、まあね、行動に起こしてないから必要かなって思ってるのに、みんなが先に行っちゃうから迷惑なやつらだなって思ってます。でも可愛らしいけどね、なんか客観的に聞いてると。本当ですか。隠しきれないなんか出てる感じがすごいその時はまだ可愛かったですその時はまだそっか。でもなんかそんな経験とかしてみたいんじゃない、さやもね。はい、いやいや絶対思ってない。無理やり言わしたみたいになったな、ごめんな。そんなことないよなのタイミングでね、好きになるといいですけど ね、うん、ね、分かってもらえるといいね。確かに、ちょっと本当に好きな人ができた時にこの噂が邪魔にならないっていいですね。そやな、ほんまそや、うん、その通りよ。はい、ありがとうございました。はい、うん、ということで、この番組ではリスナーの皆さんが私たちに報告、連絡、相談したいことを募集しています。メールアドレスはてっぺい@abc1008.com、 てっぺい@abc1008.com、 てっぺいは TEPPEI となっています。ラジオネームの他に名前、住所、年齢を書いて送ってください。以上、ほうれん草のコーナーでした。この後は CM を挟んで、てっちゃんと私がゲストを迎えてお送りするバー小池のコーナーです。バー小池、今月取り上げるのはドローンレーサーでありドローンカメラマンの小澤亮介さんです、うん、いきなりなんか勝率8割とかさ、レースとかさ、すごすぎるのをさ聞いたけどさ、例えばだね、小沢くんにもさ、うんうん、初めての時があるわけじゃないですか。確かに初めてのレースとかってさ、実際どうだったんですか。緊張したりとかするでしょ、さすがに。そうです、初めてのレースは本当に緊張して最下位くらいじゃなかったですか。え、あの小沢でも最下位くらいそうなんや。え、それはなんか自分の中で原因とか反省とかなんかしたりしたの。やっぱりそうですね、やっぱり初めてのレースっていうこともあって、すごい緊張して、うん、冷静に飛ばせなかったっていう部分がすごい勝率というか、そういった部分に影響したのかなっていう自分の中の認識であったりますね、はい。それは何歳ぐらいだったんですか。初めて出たのが小学校5年生ぐらいそれは緊張するよ、はい、緊張するよ。だって周り大人の人とかもいっぱいいるわけでしょ、うん、だって僕が始めた頃が7年前くらいなので、うん、6年前くらいなので、その当時大人の方がほとんどでしたね。9割ぐらいでしたね。すごいな。あ、レースってさ、海外とかもあるじゃないですか、はい、海外とかもあるんですか、チャレンジ。海外レースに挑戦したことはないんですよ、まだ、うん、あ、これからはどうですか。今はレースって感じじゃない。今は撮影の方をメインでやってるので、レースっていうよりかは撮影を今後強化していきたいなっていう感じです。むしろなんか海外でレースよりもなんか海外でもっと撮影したいみたいな、 そっちの方が。海外でハリウッドとかの撮影をしてみたいなっていう感じですね。でもなんか5年とか10年後にそういう制作会社の超なん大社長みたいになってそうじゃないですか。なってそう今のうち仲良くしないとそうだよね、うん、なんか撮ってもらわなきゃ。撮ってもらわなきゃ、ね、そっか。でも実際こうやってさ、ドローンの仕事を携わりながら、あの会社も経営しながらですけど、うん、学校とかもやっぱ行ってるわけでしょ。はい、やばいですね。で、学校の友達とかってさ、なんかこう どういう反応をするの。そうですね、あの高校に入ってからの友達は結構すごいねっていう感じなんですけれども、うん、中学校からの友達だったりとかはもうそれが普通になってきてるというか。あ、そうなんや。そうなんです、結構そんな感じでっていう感じですね。モテそう。だって高校生で一人だけ社長なんですよね、うん、めっちゃモテそうじゃないですか全然全くモテないです。そんな人いなかったもん高校に。そうやな、うん、すごすぎます。すごすぎるわ、うん。
え、でもじゃあ勉強もしつつやもんな、まあ、そ, そうですね、学校も通いながらっていう感じ。え、勉強は得意なんですか？いや、勉強はめちゃくちゃやばいですそうなんだ、すごいもん、うん、すごい。でもさ、さっき、あ、でも部活とかはできひんのか？部活、一応その高校に映像、映像研究部みたいなのがあるんですけども、ちょっと部活はちょっと1年以上行ってないですね。あ、そうなん。でもそういうやっぱ自分の仕事につながりそうな部活選んだりとかして、はい、あえてこうスポーツとかやってみるみたいなんでもなかった？あのロードバイクとかやってる？あ、そうですね、あの中学校の時バレー部に入ってたので。あ、バレー部？そうなんです、バレーボール部に入ってたので、うん、そういった部分ではスポーツというよりかは自分の好きなことを極めたいなっていうのが勝ちましたね。どっちかっていうとスポーツ部を撮影したい側そうです、撮影したい側です、はい。そっか、なんかいつか撮ってみたいものとかってあります？トライアスロンであったりとかは撮ってみたいなっていう感じですね。確かに迫力のやつですよ ね、 そうですね。海とか難しいですもんね。そうなんです、海もいろんな場面でドローンが活用できそうだなっていう、ね、状況も変わるし、ね、環境も変わるし、はい、そうなんや。いや、なんかかっこいいな。かっこいいですね。 AM1008FM933 ABC ラジオがお送りしているドローンネットプレゼンツ小池徹平のスカイファイト、エンディングのお時間となりました。ここで最後に我々からお知らせです。まずは僕からなんですが、ミュージカルルローニケンシン京都編が IHI ステージアラウンド東京にて現在開催中です。そして BSTBS サウンドイン S が5月21日土曜日、6月18日土曜日の放送回に出演します。そして小池徹平 20th Anniversary Fan Meeting 2022が7月2日に EX シアター六本木で開催します。続いて南ちゃんどうぞ。はい、著書ライブ配信で1億円稼いだ話が好評発売中です。ぜひ皆さんチェックしてみてください。はい、最後にじゃあさやちゃんもお願いします。日々 TikTok や Instagram などの SNS をたくさん投稿しているのでぜひ見てみてください。はい、はい、そしてこの番組小池徹平のスカイファイトの最新情報は番組 Twitter で発信中、ラジオ放送後には LINE ライブで番組収録の様子を配信しています。 LINE ライブアプリから ABC ラジオライブで検索してみてください。番組のインスタグラム、 YouTube チャンネルもチェックしてみてください。ドローンネットプレゼンツ小池徹平のスカイファイト、また来週お会いしましょう。さようなら。この番組はドローンネットの提供でお送りしました。